魔力の高まりを感じ、かの者たちを癒したまえ。これ以上やらせはしない。かの者に力を。力がみなぎってきたわ。なんとか町を救うことができたか。レディン様、救出した市民たちから気になる話を耳にしました。聞こう。一体何の話だ。はい。何でも、怪しい二人組が魔物に守られるようにして、郊外の砦に入っていったとのことです。怪しい二人組。まさか、サーガリウスとニコリスでは。魔物が守っていたということからも、闇のものなのは間違いないでしょう。ああ、私もそう思う。そうなると、その砦にラングリッサーが。そうですね。可能性は高いと思います。よし。その砦について、詳しい情報を集めるんだ。私の魔力をもってすれば、こんなものです。
ラングリッサーが持ち込まれたとされる砦へとやってきたレディンたち。砦では闇の軍勢の将ナーナとサーガリウスが待ち構えていた。レディンたちはラングリッサーを取り戻すため一気呵成に攻撃を仕掛けるのだった。女神様からの新たな使命ですね。